さあ先発ピッチャーはライオンズ武隈でした。バファローズは1回の裏、先頭バッターの宮崎、今シーズン初めての1番起用を応えました。ツーベース、その後3塁まで進んで糸井のこの犠牲フライ、いい形で打てたと。そうですね、はい、いいスイングね、軌道が良かったですね。2回の表です。ライオンズはランナー1塁2塁から林崎がタイムリーヒット。でさらには住谷がランナー1塁3塁でショートゴロ、勝ち越しに成功します。山崎もタイムリーで続きます。ライオンズが3対1、ツーアウトまで行っていただけに踏ん張りたかったという甲斐田です。3回の表、浅村のこの当たり、右方向へも長打が打たれるんです。4対1とライオンズがリードを広げます。ただ4回の裏、もう一度ご覧いただきましょう。糸井の一発です。糸井バルデリスというところがね、徐々にこう復調の兆しが出てきてますよね、うん、若干そういう感じはありますね。4回の裏、バファローズ1点返して4対2。5回の表です。この小松の気迫はこう非常にこう胸を打つものがありました。思い切り投げて丁寧に投げました。ここで吠えるんです、ね、はい、この好投をつなげたいバファローズ。6回の裏、ワンアウトランナー1塁から井出穂がセンターフライ、もう一伸びありません。さらにはワンアウトランナー1塁、これ高橋真嗣もカウントが非常にこうね良くなっていただけに、もったいなかったという、ね、ちょっともったいなかったですね。糸井が牽制アウト。7回の表です。ピッチャー岸田、先頭のあ失礼、ヘルマンがヒットで出塁します。ツーアウトランナー2塁なんですが、栗山がショートゴロ、ここは3番手の岸田が踏ん張ります。7回の裏、バルデリスの攻撃なんですが、ピッチャーは増田、バルデリスのツーベースヒット、ツーアウトランナー2塁から T 岡田は敬遠のフォアボールです。そして燃えた伊藤、残念ながら目の前で T 岡田が歩かされた、その悔しさをボールにぶつけることはできませんでした。8回の表、ランナー2塁3塁から勝負を決定づける住谷の2点タイムリーツーベースヒット、6対2。さらにその後、浅村にも今日2本目のソロホームランが出て7対2、ライオンズが勝利を収めたというゲームになりました。